男の子のシャツのカフスを縫っていきます。ステッチですね。感じです。反対いきます。シャツの裾を三つ折りしていきます。
いい感じです。これで縫製が全部終わったので、ボタン付けとボタンホールをしていきたいと思います。